ロシと、ロシとシオンのコスモが消えた。コスモを感じられなくなったロシとシオンを気にかけながら巨階級へとたどり着くムー。そこで待ち受けていたのは強大なサイコキネシスと視界の蝶を操る地妖精パピオンのスペクターミューだった。苦戦の末辛くも勝利を収めたムーではあったが、死をも恐れぬスペクターたちの実力は侮りがたいものであった。第5の球四死球へと急ぐムーはその途上スペクター3体の亡骸を発見する。鋭い斬撃、極度の低音、そして銀河も砕ける大規模なエクスプロージョン、それぞれ特徴的な攻撃により絶命し、さらにサープリスを剥ぎ取られた奇妙な亡骸にムーは不安を抱かずにはいられなかった。一方その頃四死球では、レオのゴールドセイントとアイオリアと磁複製ワームのスペクターライミの戦いが繰り広げられていた。アイオリアは地中より襲いかかる伸縮自在のワームズバイントに惑わされ、一旦は身動きを封じられたが、最後には実力の違いを見せつけ必殺のライトニングプラズマを持ってライミを粉砕する。しかし戦いの隙をついて処女球に向かったスペクターたち、アイオリアは彼らの放っていた懐かしいコスモに疑念を振り払えずにいた。スペクターの後を追い四死球に到達したシリューにアイオリアが語る恐るべき真実とは。アイオリア、シリュー、アイオリア、スペクターたちは6人ほど倒したが、何人かは次の処女宮へ向かった。そうか、しかし6人も片付けるとはさすがアイオリアだ。よし、俺はこのまま後を追う。待て、シリュー、ちょっと気になることがあるんだ。気になることとは？処女宮へ向かったスペクターたちの中に俺たちの知っている人間が混ざっている。何？俺たちの知っている人間が？サグ、カミヤ、シュラ、シャカはこの3人を、できることならば巨階級で食い止めたかったに違いない。だがおそらく処女宮にて退治してしまったであろう今となっては、シャカは死を決意した。そんな予感がするのだ。まさか。あくまで予感だ。後を追うぞ、シリュー。この処女宮までよく来た、スペクターの諸君。私の顔こそ引導代わりだ。迷わずあの世へ行きたまえ。何をこしゃくな。たった一人でこれだけのスペクターを抑えきれるつもりか。天魔降伏。うわ。さて、見ての通りお前たちを監視していたスペクターの雑魚たちは全て片付けた。これでもはや心配いるまい。さあ、今こそ本心を打ち明けてくれ。私たちの本心？そうだ、こいつらがいては語れなかったであろう本当のことだ。ならば言おう。アテナの首を取ることだ。そうか、お前たちほどの男、決して心からハーデスの軍門に下っているのではない。きっと心の底では私たちに言えぬ何かがあるのだろうと思っていたのだが、
この釈迦の一命をかけ、今こそお前たちを撃つ。処女球をこれ以上血で染めることはアテナに対して恐れ多い。どこへ行く、釈迦よ。死に場所さ。何？この釈迦の一命をかけ、今こそお前を撃つ。よかろう。自ら定めた死に場所へ間違いなく葬ってやるぞ。レディーファン。無駄だ。その程度。これだけかな。バルゴの釈迦、最大の奥義。構えろ。私は甘くないぞ。レディー、ファン。無駄なこと。無駄なこと。これは無駄だ。無駄なこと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 。クリーチングコミ。クリーチングコミ。迷いがあるな。無駄なこと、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 無駄なこと。
無駄なことだ。無駄なことだ。フリージングコロニだが、お前の戦いもここまでだ。レディー、ファが恐ろしい。